おはいえなし。8月20日ドイツケルンで開催された欧州最大級のゲームイベントゲームズコム2025にてモンハンワイルズ×ファイナルファンタジー14のコラボが発表されました。14側ではゴリュアルシュベルトが、そしてモンハン側ではチョコボやサラマンダーが登場するようなのですが、なんといっても目玉はこいつ、新モンスターオメガプラネテスの実装です。わあ、オメガだー、コンラリアスライド。はい、本日はこのテンションのギャップを埋め合わせるための動画です。オメガを知らない人がビジュアルだけ見ると、前回のコラボであるベヒーモスと比べてちょっとシュッとしてるというか、雷属性に弱そうな小物中ボス感が否めないかと思いますが、雷弱点は合ってるんですけど、ファイナルファンタジープレイヤーから見たオメガは14のみならず各 FF シリーズにおいて超絶強強ボスとして立ちはだかるとてもアイコニックな存在です。というわけでモンハン民の方もバックボーンまでインプットした上でオメガと対峙してもらった方がよりコラボを楽しめるんじゃないかと思い、ファイナルファンタジー14ナンバーワン YouTuber である私がモンハン民の方向けに動画を作成しました。動画の構成としては、オメガってどんなやつ、モンハンでどんな攻撃してきそう、この2本立てで参ります。ガム噛みながらでも聞いてください。早速本編どうぞ。家なしララチャンネル。オメガってどんなやつからこの問いに一言で答えると、元祖ラスボスより強い敵です。今でこそ14のオメガが最も有名ですが、オメガ自体は歴代の FF でも登場し、それぞれで存在感を放っていますので、ほんの少しだけそこからご紹介。ファイナルファンタジーは現在16まで発売されていますが、その中でオメガが初めて出てきたのは5、ラストダンジョン、次元の狭間の道中に何の脈絡もなくうろうろしています。5はシンボルエンカウントでも何でもありませんから、この物体を見れば、マップの仕掛けかなと勘違いするのは無理もないこと。コンビニで気になった本を立ち読みするぐらいのノリで接触したプレイヤーに対し、石化か即死、全員ほぼ即死、蘇生不可といったバラエティ豊かな、特に理由のない暴力が襲いかかり、パーティーはまず間違いなく壊滅します。今でこそ市民権を得ていますが、5が発売された当時はラスボスよりも強い裏ボスという概念があまりなかったのもあり、かつ攻略情報が出回るようなインフラも不十分だったのも相まって、オメガはスルーできるけど化け物級の強さを誇る敵、いつか撃破したい象徴として5プレイヤーの印象に強く残りました。その後もファイナルファンタジー後期作品のダウンロードコンテンツやらに登場したり、オメガウェポンとマイナーチェンジし、8や10、FF の派生作品にて当然のようにラスボスより強い裏ボスとして登場したり、挙句の果てに初登場の5から遡り、1のリメイクや4の派生作品にも出張ってくる始末、FF シリーズにおける裏ボスの代名詞としてその名を界隈に轟かせていますが、そんなオメガが最も厚遇されているのは何といっても14。歴代の FF シリーズのオメガはその強さとは裏腹に、いや強さゆえにあえてミステリアスにしているのかもしれませんが、とにかくキャラクター設定的なところはゲーム内で明に語られなかったり、あってもほんとちょろっとほのめかす程度でした。初出の5においても設定はめちゃくちゃあっさりしていて、曰く論化文明なるシナリオでほとんど触れられない謎文明が生み出した最終兵器で、同じく裏ボスとして君臨している神竜がどうもオメガを追いかけているらしい。それぐらいしか設定が明かされていませんが、初出時の設定のあっさりさとは裏腹に、14においては元来 FF のテーマパークとして過去作のボスも積極的にオマージュしていく方針であることも相まってか、そのちょろっとした設定を膨らませる形でかなり丁寧にキャラ付けがなされています。では14におけるオメガとはどんな存在か、一言で言うと、より強い存在と戦い、より己を強化することを目的とした自律進化兵器です。もともとオメガは14の舞台となる星とは別の星に住んでいて、竜が住む星と戦争していました。戦争の最中、ミドガルゾールムという竜が子を連れて竜の住む星から脱出。オメガはそのミドガルゾールムを追跡しますが、追跡虚しく14の舞台となる惑星ハイデリンに墜落。長い眠りを得て緩やかに自己修復を開始し、やがて人語を習得し、自身を自律型兵器オメガと語るようになります。14の物語が始まる前の時間軸でも、人の手によって色々いいように扱われてドンパチやってまた眠りにつくんですが、その辺の話は置いといて、14の世界においては色々あって、人の手によって神竜という悪い竜が召喚されてしまい、その神竜を何とかするために眠っているオメガを呼び覚まして神竜にぶつければよくねというリスキーな作戦を取ることになります。5では神竜がオメガを追いかける設定ですが、14ではその関係が逆転していますね。目覚めたオメガの力により神竜は無事に捕獲されるんですが、オメガはオメガで自身の本来の目的であるより強い存在と戦い、より己を強化することを達成しようと頑張り始めてしまうから、さあ大変。オメガは
は次元の狭間という仮想空間を構築し、疑似的な生命を作り出し、それらを競わせ、勝ち残った真の強者とオメガ自身がバトることで自身をさらに強化させようと目論みます。またオメガは人のような弱い存在が何らかの力により格上の敵を倒すことがあるという不可解な事象に着目し、その要因を解き明かすべく仮想空間でのドンパチ合戦に主人公たちも参加するよう強制します。主人公たちは主人公たちで、そのドンパチ合戦の末生み落とされためちゃくちゃ強い化け物が地上でオメガとやり合い始めたら、そこに住む人だってただでは済まんだろうと危惧し、最終的にオメガをぶっ壊すことを目的にオメガが誘うドンパチ合戦へエントリーします。これが14におけるサイドクエスト次元の狭間オメガのざっくりとしたあらすじです。多分これぐらいでいいんじゃないかな。この先のストーリー展開の解説までは控えます。モンハン側への友情出演を楽しむという観点においておそらくご紹介する必要もないと思いますし、そもそも双方へのゲームの流入を期待したコラボでしょうから、あんまここで喋りきっちゃっても無粋というものが、これだけ言っとくと単にオメガぶっ壊しましたよかったでは済まない展開になってますし、そして私が14のサイドクエストの中では群を抜いて一番好きなクエストです。ファイナルファンタジー14面白いので、興味があればぜひプレイしてみてください。家なしララチャンネル。さてオメガの設定面の話はこれぐらいにしておいて、続いてモンハンのバトルコンテンツとしてどんな仕上がりになるのか想像してみたいと思います。妄想の拠り所とするのが前回のモンハン14コラボにおける極ベヒーモス透滅戦。そもそも極っていうネーミングなんやねんというと、14では複数の高難易度コンテンツが用意されていて、難しい順に絶、霊式、極という名前が付けられています。打足ですが、最高難易度の絶の中にも複数コンテンツ存在し、この動画投稿時点で最も難しい、つまり14の全コンテンツの中で最も難しいコンテンツとされるのが絶オメガ検証戦オメガとのバトルなんですね。平気でクリアに半年費やした人もいるぐらいバカムズコンテンツで、ある種オメガが強強ボスとして14においても厚遇されている現れとも言えるでしょう。それは置いといて、14でベヒーモスの極のコンテンツはないんですが、難しいコンテンツですよってことを14のフレーバーを乗せて示したくて、こういうネーミングになったんだと思います。そして現在14においてオメガの高難易度コンテンツはさっきお話しした絶オメガ検証戦に加え、霊式にも1本用意されています。となると今回のモンハンコラボにおいて嫌でも期待が高まるのがオメガ霊式の実装ですね。霊式の名を冠した極ベヒーモスよりも難易度が高いバトルコンテンツが実装されるのではないかと予想します。そして極ベヒーモスをプレイしたモンハン勢ならわかるかと思いますが、ベヒーモスによる即死技エクリプスメテオは14においてもまんま同盟まんま同じ効果で実装されています。私はモンハン下位コンテンツのためにつき、これは14プレイヤー兼モンハン民からの伝聞ですが、どうやら通常のモンハンのコンテンツよりも極ベヒーモスではヘイト管理が重要だそうで、そのあたりも14のバトルシステムを踏襲したデザインになっており、そういったところからも今回も14におけるオメガの攻撃がモンハンにも色濃く実装されるのではないかと想像します。というわけで実際にオメガの攻撃を見てモンハンにどう反映されそうか想像してみましょう。ちなみに大前提なんですが、14のバトルシステムとして敵が何か攻撃をするとき、まず技名が表示され、その栄称ゲージが蓄積していって、そのゲージがマックスになるとその技が発動します。基本的に何か攻撃があるときは技名とともに予兆があるということですね。今のはアトミックレイという全体攻撃でした。マスタードボムは飛ばします。続いてミサイル攻撃。全員に謎のマーカーと輪っかがついていますね。一定時間後にこの輪っか内に攻撃が来るので、8人全員の輪っかが被らないように3回する必要があります。でも自分の輪っかの分は食らうやんけと思うかもですが、14ってそういうゲームである程度被弾して後ほどヒールで HP を回復することを前提としたデザインになっています。今回の攻撃の場合、一発は確定で食らうけど別にそれでは致命傷にはならないが、輪っかをかぶせて2発以上食らうと致命傷になる。だから3回しなければいけないという塩梅ですね。さらに同時にボスから扇範囲上に床に色が塗られました。これが AOE エリアオブエフェクトと呼ばれるもので、一定時間後にこの色が塗られたところに攻撃が来ます。ということで、この色が塗られていないところで各々が輪っかをかぶせないように3回するというのが正しい対処法になります。ちょっとマスゲームっぽさがある独特なシステムですよね。モンハンは AOE が確かなかったかと思うので、この辺はあんまり実装されんかなとは思っているんですが、一方でモンハンでの実装最有力の攻撃がこちら、左舷正射波動砲です。これは何かというと、ボスが向いている方向から左側のエリアへ波動砲を撃ってくるという攻撃です。こんな感じ。
察しの通り右舷正射波動砲の2択でランダムで使用してきます。こんな感じでボスのモーションではなく技名をもとにどう回避すべきか判断させるのも14ならではのシステムで、非化戦兼モンハン民に聞いたんですが、極ベヒーモスでも技の表記があったらしいですね。となるとこれが14のオメガの代表的な技ではあるので、技名をもとに左右に回避させるギミックは実装される可能性が高いかなと思います。また左舷正射波動砲を唱えてきましたね。じゃあさっきと同じここにいれば大丈夫だろうと思いきや被弾しました。実は1回目の左舷正射波動砲の時によく見るとオメガがくるっと半回転してるんですね。あくまで左舷右舷というのはボスが向いている方向基準に左に攻撃右に攻撃が来るというものなので、オメガがくるっと半回転した後の左舷なら今自分がいる方向に攻撃が来るということですね。究極の最終兵器のくせにやることが姑息な気がするんですが、こんな感じで技名だけでなくボスの向きまで見なきゃいけないっていうのもモンハンに取り込みやすい要素かなと思っています。これは外周からゆっくり飛んでくるロケットパンチを専用のアクションでぶっ壊すというギミックです。これはあんまモンハンへの実装なさそう。オメガが軽快に飛び回っています。これを見た非化戦モンハン民がアジャラカンのようにバレーボールのスパイクのように自分を打ち込んでくるような体当たりがあるかもしれないですねと言っていました。そうなんですね。これも14の独特すぎるギミックなのでご参考までにぐらいなんですが、これは受け止め攻撃と呼ばれる攻撃で、フィールド8箇所の上からなんかヤバそうなやつが落ちてくるので8人が分担して落下地点の元に行くというギミックです。なんやねんそれって感じですよね。デルタアタック、めちゃくちゃ痛い全体攻撃です。ボタンを連打してオメガジャマーの雷力を集中させて被害を最小限に抑えてるんですが、これも14ならではと言いますか、とにかくデルタアタックというのがオメガの必殺技である。この名前ぐらい覚えておけば良いかもしれません。ここで2つほどプチ余談。余談1、属性について。原作のオメガは雷属性が弱点ですが、14ではそもそも属性という概念がありません。なのでオメガにファイが打とうがサンダが打とうが属性によるダメージの変動はありません。なぜないかというと、従来の FF であれば高火力魔法としてファイガ、サンダガ、ブリザガと属性が異なる魔法が用意されていましたが、14においてはファイガが高火力魔法でブリザガが補助的な効果を持つ攻撃魔法など、魔法によって役割が明確に異なっています。そんな中で炎に耐性があるボスが現れようものなら、ファイガをメイン火力とする黒魔同士ではまともにダメージを与えられなくなってしまうので属性をなくしたものだと思いますが、ともあれモンハンには雷属性がありますから、おそらく雷属性が弱点になるかと思います。なりますよね。余談に BGM について、この動画の前半で流していた BGM は国営の前奏曲という BGM で、オメガが初めて出てきた5のラストダンジョンで流れる曲です。非常に地味な曲で、こっちがモンハンに行くことはないと思いますが、個人的にめちゃくちゃ好きな曲で、どれぐらい好きかというと、それ単独で動画1本作ったぐらい好きなので、興味がありましたらぜひご視聴ください。一方、今流している BGM はエスケープという曲で、14でオメガと戦う時に流れる BGM です。冒頭私がちょけたCome light your slide もこの歌の一節です。テンションが上がるいい曲ですよね。14のライブでもよく演奏される人気曲です。モンハンでも実装されるのではというか、ティザームービーでゴリゴリ流れてたんで、これが聴けるんだと思います。後日改めてお楽しみください。わかりやすくモンハン側でも実装がありそうだなと思うのは、このロケットパンチのでかいバージョン。外周からロケットパンチが発生し、そこから直線範囲上にロケットパンチがロケットパンチしてきます。外周を見て攻撃を回避するという要素はわかりやすく実装されそうだなと思います。そして最後にキーワードだけでもっていうレベルなんですが、それがオメガの攻撃の一つであるパントクラトル。名前の由来はイエス・キリストの別名である全能者ハリストスのギリシャ語ロシア語の名前から来てるらしいんですが、そんなちょっとエモい名前とは裏腹にどんな攻撃かというと、ただただやけくそにミサイルやらビームやらを撃ちまくるダダっ子みたいな攻撃です。とりあえずどんな攻撃か一発で聞いてわかるわけもないと思うんですが、なんとなく雰囲気掴んでもらうレベルで流して喋っちゃうと、その人がいる地点を対象に一瞬間を置いてから飛んでくる遠範囲の攻撃、8人があえて集合して受けることで被害を軽減させるビーム、近い人4名を対象とした直線範囲のビーム、こういうビームグラビモスのビームに似てるんで実装されるかもしれませんねって非化戦モンハン民が言ってました。中央付近にいればいるほど大ダメージを受けるミサイル、こんな感じですね。よくわかんないですよね。
まあダダっこ感やけくそ感が伝わればよくて、オメガの必殺技のデルタアタックとやけくそダダっこ攻撃であるパントクラトル、この辺はキーワードとして出てきそうだな。こんぐらいのインプットでいいかと思います。他にももう少しあるんですけど、出てきそうなところで言うとこんなところかな。こうして改めて見ると14のバトルシステムってなかなかそのまま他のアクションゲームには適用しにくい独特なデザインだよなと思いました。そんな異質なゲーム同士、どのような味付けを経てそれぞれのゲームに出張していくのか、今お伝えした情報を参考に想像しながらコラボ日を楽しみにするのもありかもしれませんね。いかがでしたでしょうか。オメガとは何者か、どんな攻撃を仕掛けてきそうか、なんとなくイメージは湧きましたでしょうか。私は14大好き人間であるのと同時に FF シリーズ全部大好き人間でもあり、14に次いでマイソウルゲームに位置づけているのがオメガが初めて登場した5というのもあり、今回のコラボは結構嬉しかったのでご紹介させてもらいました。今回ご紹介したフレーバーやギミックを胸に、モンハンでも存分にオメガに苦しめられてもらえれば幸いです。非課戦の方、モンハン民におけるオメガへの追加情報ございましたらコメントにてお寄せください。逆にモンハン民の方、今回14サイドに来る五竜アルシュベルドってどんなやつなんでしょう。回クエストで果てた私には頭になくて、ぜひ非課戦民向けに教えてください。以上です。家なしララは限りある時間で面白ゲームを最大限楽しむためのチャンネルです。今後作成する動画もお見逃しのないようチャンネル登録高評価よろしくお願いします。動画化するまでもない日常オタク語りを X で、表には出しにくい話やチャンネル運営話をメンバーシップで語っていますので、そちらのフォローも何卒。イリュージョンスキャラー